皆さんやってしまいました。ですね、飼育していたミルワーム100匹か200匹がですね、全滅しました。原因はおそらく酸欠です。というのも、2日前まではこれちゃんと生きてたんですよ。で、なんで酸欠になったかっていうと、最近、これ湿度計なんですけど、湿度がね、このケージの中にね、これ入れとくんですけど、やけにね、最近ね、70% とか 80% ぐらいになってて、で、やけに湿度高えなって思ってたんですよね。でですね、その対策として、乾燥剤をね、入れようという、まあ、ことになったんですけれど、まあ、ミルワームって湿度高いの嫌いなんです。でね、乾燥剤をね、入れて、で、こう蓋するじゃないですか。これし、穴開けていっぱいあるんですけど、こんなに穴開けてあるんじゃ、だったら意味ないじゃんって。乾燥させても、結局、通風口があると意味ないかなと思って、ラップでここをピエってして、もう完全にこの密封させたんですよ。で、そうすれば、まあ、この中の酸素で、まあ、1日ぐらい持つでしょって、思ってたんです。で、本来1日後、24時間後に開けるつもりだったんですけど、様子を経過を見るべきだったんですけど、忘れていましてですね、普段放置してるのが、あれで、忘れちゃったんですよ。で、2日後になっちゃったんです。2日後になっちゃったんですよ。それで開けてみたら、まあ、全滅というね、まあおそらく酸欠だと思います。うん。まあこの中に200匹ぐらいいるわけですからね。これが今残骸です。全員死んでます。でね、最近ね、何の原因かは全然わかんないんですけど、地面に潜らないで、地面の上に出ているミルワームが大量におったんですよ。で、なんで何が原因なのかなってずっと思ってて、で、それで湿度が原因なんじゃねえのかっていうね、俺が勝手にまあ、今でもまあ今のところ原因不明なんですけれど。うん。で、まあ、湿度が原因なのかなって思って、さっき言った湿度のね、シーカゲル入れといて、まあ乾燥剤をね、入れたんですけど、そのせい、まあ、うん、なのか、まあ湿度が原因なのかちょっとわかんないんですけどね、このミルワームって飼ってる人、飼育してる人が少なくて、ググっても有効な、あれがよくわからないんですよ。うん。ということでね。それと、まあ、申し訳ないですね。これ完全に俺の、ミスです。完全に2日経っちゃって、経ってやっちゃったんで、これはもう完全に俺のミス。そして、最近報告してなかったんですけど、このミルワームちゃんがですね、まあ、幼虫になって、あ、幼虫じゃねえ、サナギになったんです。わりかし2週間ぐらい前。で、今日、こちら、これね、孵化してるんですよ、これ。成虫になってます。これミルワームのこの成虫です。これ、いわゆる、ちょっと、これ小麦粉の餌なんですけど、まあ、甲虫、まあ、昆虫っていうか甲虫
になってます。今1,2,3,4,5,6,7 8匹いますね。8匹がね、成虫になりました。で、残りも、まだ、いくつかいるんですけど、さなぎになった、5匹ぐらいいるのかな。まだ成虫になってませんけど。ということでね、これも、ついでに報告がてら。で、これからちょっとね、ちょっとね、映像が消えてしまいました。これから、こちらの飼育ケージを、立ち上げたいと思います。立ち上げるのは、この小麦粉と、これパン粉の、パン粉と小麦粉をミキサーにかけたやつなんですけど、これの上に、木をね、こいつら今、現在こう、なんかひっくり返っちゃって、もう起き上がれない状況なんで、これのままだとあかんので。このままだとちょっと、さすがにあかんので。これひっくり返ったままだとね、体力を消耗して死んじゃうんです。ね。なんで、まあ、いわゆる、木です。木を、ここら辺にバババババッと敷き詰めて、で、木も餌になるんで、まあ、そんな感じですかね。ちょっと一匹なんか、羽が曲がっちゃってますけど。まあいいや。これを立ち上げたいと思います。やり方は、カブトムシの、コクワガタですね。コクワガタの割り出しの時に使った、木を、が残ってますんで、この木ですね。クヌギの木。こいつらを、かかって。ついでにこのケージも使うか。このケージもったいないもん。まあ、この残骸です。この中に幼虫いるかなと思って、一応取っといたんですけど、いる気配が全くありません。まあ、これをね、この木の残骸を、だから、まあ、こんな感じに入れる形でやっていきたいと思います。こういう感じで。木の皮。皮。まあ、足場にもなるし、あれだよ、万能です。でね、一応、ヨウツベの方にも飼ってる人がいるんですけど、その人を見ると、大体、魚とか、与えたりとか、まあ、主に、あれですかね。
昆虫ゼリーとかも与えてるみたいですし、あと、まあ僕は持ってないですけど、あのグラブパイっていう、まあ、爬虫類用の餌ですね。を与えてる人が、唯一ね、あんまり飼ってる人いないんですよね。ヨウツベでもあんまりミルワームって、飼ってる人、まあいないです。まずいないんで。まあ、その人を参考にしてるんですが。その人も結局、まあ、まあ、その人ぐらいしかいないから、ね。あんまり。まあ、適当にこうやって。何層かにして、このね、小麦粉の、床材はこれ、卵の産卵場所になりますからね。うん。まあ、後に、ちょっと、こっちの、でかい方に、これダイソーで買った、500円で買った、飼育ケースなんですけど、これに入れ替えてもいいです。うん。ということでね、ちょっと残念な、ことになりました。まあ、僕のミスなんですけどね。完全に僕は悪かったです。申し訳ありません。申し訳ありませんって、うん。死んでますけど、ね、申し訳ない、本当に。ミルワームはね、これから、またちょっとね、追加でね、ミルワームまたね、一からね、育てることになりますから。うん。まあ。結局何が原因かわかんないんですよね。なんでその地面に這い上がってくるのかもよくわかんないし、餌不足なのかもしれないですね。もう餌がもう床材がもう完全に食い終わっちゃって、もう餌とになってない状況になってる。餌にならない床材になっちゃったから地面に出てきてんのかもしれないし、ちょっとわかんないですね。まあ、ということで、まあ、何かね、分かる人いましたらね、コメントの方よろしくお願いいたします。それではご視聴ありがとうございました。